自分の誕生日に小学生の頃の憧れの子が祝いに来てると思ったら全然知らない女が祝いに来るドッキリー。どうもみなさん、はるきょもっちです。というわけで、はい、12月30日は野瀬くんの誕生日ということで、はい、今回は誕生日企画でございます。はい、野瀬くんはまあ誰もが知るというか仲いい人だったら共通認識とか、そうね、このね名称は見せっての第1回の動画で小学生の頃の好きだった子を言って終わるっていう謎のオチがあるんですけれども、そこでも言っていたあの子でございます。あの子がね今日野瀬くんのことを祝いに来てますよと期待させておいてハッピーバースデーって祝いに来るやつがもう全然知らない女っていうドッキリです。好きな子に近いとかでもなければ自分も知らないみたいな、そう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 、そんなあれだよね。俺に関しては顔は知ってるけど会ったことない。野瀬ともっちに関してはもう顔も見たことない、顔も名前も知ったことないっていう、うん、正真正銘のわけわからん女が来ますそうね、ケーキを持って、そうね。というわけで今回は憧れの子が誕生日祝いに来てると思ったら全然知らない女が祝いに来てるドッキリです。やっていきましょう。はい、おいいですね。いいっすね。うん、泣くね、チョコペン。は、あいつ、あの俺わざわざ聞いたのに。奇跡的にチョコペンないか。それはあったらすごい、あったら英雄。おい、はい、あんのかい。あった、あった。どういう家、お前の家。行きます。あ、やべ。なにそれ。のです。なにこのの。よし、おい野瀬くん、しょうがない、これはもう次からは店員さんに任せましょうってことで。うん、後ろにやるもん。前だった、もしかして。前じゃない。野瀬くん、はい、誕生日おめでとう。ありがとう。というわけで12月30日は野瀬くんの誕生日ということでですね、はい、ちょっとあるんですよ。なんすか、なんすか、なんか危険な香りがすんな。いや、幸せです。あ、幸せ、幸せです。幸せでは、大幸せ、大幸せ、まあ、ちょっと恥ずかしい可能性はあるけど幸せです。確かに幸せ。野瀬くんがこの名称の動画第1回の時に、はい、最後僕らが小学生の頃好きだった女の子を言って終わるみたいな、あの時に言った子覚えてますよね。覚えてますね。実ははい今日ちょっと、はい、読んでます。どういうこと。まだ来てないんですけど、まあ、お昼ぐらいにっていうことで、ね、ガチな話。いや、ガチな話です。嘘でしょ。ガチです。どういうこと。ガチか。ガチです。嘘。どういうこと。もうね、はい、やだったよ、喋ったこともないのに。俺もうインスタしか知らないから、はい、インスタの DM 送って。マジで。すごいな。マジ。マジか、やば。それは何をすればいいの。俺は素直に喜んでる。これあ、もう嬉しいよ、ちょっと、はい、でもまあまあいいや。と、その心境というか、心境今ドキドキしてます。あ、やっぱり、はい、俺もそう言われたらドキドキしちゃうもん。俺もちょっとドキドキしてるもん、なんかわかんないけど。何話せばいいの。もういきなりすぎて、ちゃんと、ちゃんとした格好でくればよかった。ガチか。もう一生関わる機会ないと思ってた。あ、じゃあまあ、ちょっとカメラをセッティングします。マジで言ってる。いい、ゲロ吐きそう。ゲロ吐きそう、普通にやばい。めっちゃ恥ずかしい。うわ、中学の時さ、あれよ。確かに、あれよ。そっか、何食うの。いきます。ガチで言ってんの、半端ないじゃん。うわ、うわ。面白い。小中、小中、小中のもう思い出よ。吐きそう。ちゃんとした服着てくればよかった。なんかね、ちょっとカッコつけたいな。うわ、ツイッターっぽいの、ちょっと
マジ？絶対嘘よ、はい、え、本当に？結構マジで。え、そんなすぐ来るもんなの？それはおかしくね。昼にって言ってたから、だからその時間合わせたから俺。あ、だからあれなの、今日の名称のあれとかちょっと。いや、そうそう、言わなかったし、のあれが、あのランチパック買いに行こうよって言ってたのもちょっと渋ってた。はぐらかる。そういうこと。いや、なんか俺も立ち位置困るわ。え、ガチだろ。え、ちょっと待って、本当に。え、やば、何これ。もう意外な方向からもういろいろ来てる。え、もう俺やばい。え、ちょ、心の準備できてない。なんかもうフランクに、うん、あ、よ、あ、俺はバカにするタイプの人間だったのに。え、吐きそう、普通に。え、やばいね。え、ちょっと、やばいやばいやばい。え、なん、どうすればいいのよ。ちょっとー、嘘じゃん。幕開けろー。モノハスな。え、待って待って待って、体の感覚がおかしくなるの分かる。わかんないよ。吐きそうになった。え、もう俺接し方忘れちゃった。なんか殺人犯罪者みたいな。もう入る。一回入りますね。はい。二人いるわ。ガチじゃん。いるわ、二人。ちょっと口調もなんかさ、ハルキ。ガチで緊張してんじゃん。いいっすか。じゃあ、いいですか。はい。あ、俺も緊張するな。あ、緊張すんだよ、こっちまで。それでは、はい。目を上げてください。目を上げてください。目を。あげてください。ハッピーバースデー。誰？誰？誰も誰も。というわけで、小学生の頃の憧れの女の子が来ると思ったら、全然知らない女が誕生日祝いに来るドッキリー。誰だよ。ハハハハ。